こんにちは。スタジオアップルシーニの子育て悩み応援相談員の阿部です。今回は愛情のコップっていう話をしたいと思います。最近お子様でぐずったりですとか、なかなか言うことを聞かなかったりですとか、なんか不意にすぐ癇癪を起こしてしまったりとかっていう場合があるかもしれないので、そういう場合の参考になればと思いまして、今回は話をしたいと思います。まず皆様、愛情のコップってご存知でしょうか？お子様っていうのは実は愛情のコップっていうのを持ってます。これは365日毎日毎日違うコップなんですけども、実はそのコップっていうのは愛情を溢れさせないと実は愛情不足なわけですね。ですがよくあるのが、今日はたくさん愛情を注いだ、次の日は注いでないってなると、日付によってお子様っていうのは愛情のコップが違いますので、1日だけ愛情が足りないだけでもお子様とは愛情不足を感じてしまうんです。ですからそこで癇癪を起こしてしまったりとか、なんかイヤイヤがいつもより大きくなってしまったりとか、お母さんの言うことをなかなか聞かなくなってしまったりするんですね。ですから365日毎日毎日愛情のコップっていうのは違うので、本当ね、大変だと思うんですけど、毎日毎日お子様には愛情が溢れるぐらいを浴びさせてください。つまりどれだけやるか、まずはスキンシップでしょう、言葉かけでしょう。そこからお母様の愛情というのは一番つながっていくと思いますので、毎日愛情のコップ溢れさせてみてください。今回は以上です。ありがとうございました。